扇風機がね2個活躍しています。こうちゃん今日一緒だね。
なんだ。
メダメ。はい。ああ、すごい。なんか潰れちゃった。あ、危な。ご飯欲しい人。ご飯欲しいね。こいちゃん先ご飯食べっか。こいちゃんお座りして。くるんくるん。あうあう。よし。はい、お座り。はい、どうぞ。きゅうり好きだね。